お客様、お食事は和風か洋風どちらになさいますか？どうしよう。洋風ってどんなメニューですか？洋風メニューですと、チキンステーキとライスとサラダがございます。また、デザートにイチゴのケーキもございます。美味しそう。じゃあ洋風でお願いします。かしこまりました。お飲み物はいかがですか？コカ・コーラ、オレンジジュースにお水、お酒もご用意しております。じゃあお水お願いします。あと赤ワインもいただけますか？かしこまりました。お客様、お食事は和風か洋風どちらになさいますか？どうしよう。洋風ってどんなメニューですか？洋風メニューですと、チキンステーキとライスとサラダがございます。また、デザートにイチゴのケーキもございます。美味しそう。じゃあ洋風でお願いします。かしこまりました。お飲み物はいかがですか？コカ・コーラ、オレンジジュースにお水、お酒もご用意しております。じゃあお水お願いします。あと赤ワインもいただけますか？かしこまりました。